のジンくん。へいへい。ラムチョーク。ギスくん、あと何刺す？そうだな。お外で10。ジンくん、太陽に向かって進め。ギスくんも進め。追いかけて。ギスくん。楽しいね。カンくん四つ葉探してんのかな。ジンくん日光浴してる。光合成？日に当たって良いお肉。太陽に向かって走ってったみんな自由太陽に吠えなくていいの？まあ自由
くん、見えてるよ。いきなりだけど宣伝するの。オリジナルのタレ発売中。僕らには注意事項があって、飲むと巨大化してしまうの。体が大きくなっても、だからといって人間じゃ4歳。この際言っちゃえ、あの子の口癖マトンじゃなくてラムだっちゃ。